皆さんこんにちは、BIM チャンネルの二上です。この動画では建設業で使われる BIM、 こちらをですね、皆さんと一緒に学んでいこうというチャンネルになっております。はい、前回なんですけども、部屋の面積を集計する方法について学んでいきました。今回なんですけども、前回集計した集計表にですね、坪表記を追加するということを勉強していきます。それでは行ってみましょう。はい、それではですね、前回作った集計表に坪表記を追加していきます。はい、こちらがですね、前回作った部屋のね、集計表になります。レベル、名前、面積ということで、ここに面積がございます。ここにですね、この横に、面積の横にですね、坪表記、こちらをですね、追加していきます。そのやり方ですけども、まずは編集のですね、フィールドのところをクリックいたします。はい、そうするとですね、今使用予定のフィールドということで、レベル、名前、面積ということで、レベル、名前、面積、表記されておりますけども、ここにですね、坪表記ですね、追加していきます。それでですね、この3つはこの左側のところからね、追加していったわけなんですけども、坪表記っていうものはですね、こちらにありません。なので作成してあげないといけないんですけども、そのやり方なんですけどね、この真ん中にですね、計算されたパラメータを追加っていうコマンドがあるんですね。ここです。こうになります。この記号ですね、これをクリックしてあげます。そうするとですね、計算値というボックスが立ち上がります。まずですね、ここの名前のところにですね、坪というふうに任意の名前をつけていきます。それからですね、ここは式とパーセンテージとありますけども、式の方に入れます。そして専門分野のところはですね、選べるようになってますけども、共通のままでいきたいと思います。タイプのところがですね、文字ではなくて整数、実数、いろいろありますけども、その中の実数に設定いたします。そしてですね、計算式を入れていきます。言葉と記号で表現してあげます。面積で記号のかけるの 0.3025 と打ってですね、スラッシュをして平米と1メーターのキャレット2乗と、はい、こんな感じですね。面積かける 0.3025、 1平米ということですね。キャレットの2と、これは2乗っていう意味ですね。キャレットと2で2乗で、この三角の記号なんですけども、これはですね、バックスペースの、キーボードのバックスペースの2個左側に、ありますので、もしわからない方はですね、そのあたりですね、探してみてください。こちらがですね、2乗の意味になります。この状態で OK を押していきます。そうするとですね、ここにね、壺、先ほど作成したものが追加されます。はい、この状態で OK を押していきます。はい、するとですね、ここにね、壺が追加されました。ちょっとですね、書式がおかしいので編集していきたいと思います。まずはですね、このプロパティのところの書式ですね、こちら編集を押していきます。ちょっとずらします。はい、そしてですね、壺のところに合わせて、はい、見出しはですね、壺でいいですね。見出しの方向は水平で、位置合わせはですね、右に設定していきたいと思います。そしてですね、次はフィールドの書式ということで、形式のところですね、押していきたいと思います。はい、そうするとですね、形式のボックスが立ち上がります。まずはですね、規定の設定を使うっていうところのレチェックを外してください。それからですね、単位のところね、一般になっておりますけども、固定に設定してあげてください。そうするとですね、丸目ということで、小数点以下の数字選べますけども、こちらはですね、小数点以下の桁数2というところで設定していきます。そしてですね、この桁の区切りをしようというところにチェックを入れてですね、この状態で OK を押していきます。はい、それからですね、この計算しないってなってますけども、こちらはですね、合計を計算してもらいたいので、こちらに設定いたします。この状態で OK を押していきたいと思います。そして適用します。はい、このような形で今修正されたの分かりましたでしょうか。きちっとですね、小数点以下2つになっておりますね。そして合計の数値がですね、1回の合計の数値、そして2回の合計の数値、そして最後の合計の数値、すべての1回と2回合わせた合計の坪数ですね、設定することができました。はい、皆さんいかがでしたでしょうか。今回はですね、集計表に坪表記を追加する方法について学んでいきました。次回なんですけども、建築面積を集計する方法について学んでいきたいと思っております。それでは今回の動画は以上になります。また次回の動画で学んでいきましょう。